今日の大谷翔平選手はやってくれました。第5打席目でなんと34号のツーランホームランを打ちました。やりました、ナイスホームランでした。しかしながらエンゼルスは負けてしまいました。明日も試合があります。明日は大谷翔平選手がオークランドアスレチック戦で投げます。大谷翔平選手の活躍に期待しましょう。それではまた。